トレートウィーバーマホリです。今日も動画への方も本当にありがとうございます。今日はですね、発達障害にマーケティングは必要ないよっていう話をしていきたいと思います。ちょっとねきつい話なんですけども、どういうことかというとですね、マーケティングがあんまり意味がないっていうことなんですね。一般の人のニーズに対してこうだよねこうだよねっていう風にやっていっても発達障害の人には響かないんです。なぜなら独特の世界観、独特の、感性というものを持っているので、普通の人のニーズっていうものが当てはまっていきません。となるとどうすればいいのかというとですね、たった一人の人をですね深掘りしていく必要があるんですね。深掘り、そしてその深掘りの中の普通を因数分解していきます。因数分解というのは分けていくんですね。いろんなものが重なった結果ユニークになっているだけで、一つ一つを分解して見ていくと案外普通だったりするんですよね。その普通を見ていく必要があります。でですね、それを、ニーズをですね、商品サービスにしていくっていうことが、とても大事なんですけども、私自身が、特に意識してやっているのは、自分だったらその商品サービスが欲しいか、自分だったらそれを買うか続けるかっていうことを意識しています。私自身がそうだっていうのもあるんですけども、やはりですね、それにつきますね。自分のことを一番深掘りしているのは自分だと思っていてですね、かといって自分が一番分かっているとも思っていないんですけども、この深掘りして分解しているっていうのは自分だと思っているんですね。でそれに対して商品サービスを作っていく。例えば自分だったらめちゃめちゃちゃんと説明してほしいんですね。なぜなら納得しないと行動できないので、これはこうなっていってこうでこうでこうでこうだからこうなんですよ。例えば病院に行きました。熱ありますね。なのでこの痛み止め、この解熱剤飲んどいてくださいって言われてもですね、なんでその薬飲むんですかと、解熱剤はどういうふうに効くんですか、なぜこの症状で風邪だと判断したんですかと、これ全部説明してほしいんですよ。でもそういうのを説明してくれるところってあんまりないですよね。ないというか、相手にしてくれません。なので自分だったら、この疾患に関してはこういうことなんでこうなんですよ、だからこういう、ことしてくださいねっていうふうにちゃんと説明しようと思って、それがそのまま、自分自身の、会社の、そのサービスになっているわけですよね。で自分だったら、待合室で一人ポツンと残されているよりも、お話をね聞いてくれるとか、もしくはですね、リラックスできる空間、邪魔されない空間が欲しいなとか、じゃあそれをサービスにしようとか、自分だったらどうしようか、自分だったらどうしようか、ものすごく自己中なんですけども、実はそれがすごくいいサービスになっていたりするんですね。っていう風にマーケティングではなくてですね、自分を深掘りしていく、深掘りしていって、その普通を因数分解していく。めちゃめちゃ変わってるんですよ。変わってるんだけども普通なんですよ。普通が深くなったり、何個も重なってるからユニークになっているだけっていうことなんですね。で、私が思うですね、また話ちょっとだけずらすんですけども、Apple ですね、Mac とか iPhone の Apple ですねが iPhone を普及させた最大の、要因っていうのはですね、 iPhone をパソコンではなくてですね電話と定義したことなんですね。ちっちゃいパソコンですよって言って売り出したらですね、うまくいかなかったと思うんです。でもパソコンの性能を持った電話ですよという言い方をしたんですね。電話だったら知ってるし身近だし、なんか使えるかもしれないっていう風な雰囲気があったわけですよね。でもこれ小さい高性能なパソコンですよってなると、50代60代70代ものすごく敬遠したと思うんですね。今70代80代でも普通に iPhone を持っていたりします。これは携帯電話という認識をもう与えられているから、手がつきやすいんですね。手が取りやすいんですね。これがすごく良かったことだと思うんですね。で私自身が一番思う成果が出ていることはですね、療育であったりリハビリっていうものを生態と定義し直したっていうことが自分の中の成果の一つだと思っています。というのも療育というとですね、療育という言葉自体がわからない人がいると思うのでちょっと説明すると、発達障害であったり、あとは、例えば腕がなくなりました、例えば発音ができません、知的に少し遅れていますっていう方たちに、一つ一人一人に対応してですね、その人のレベルに合わせて、その人ができないことに対して、じゃあこれ一つやっていきましょう、これをちょっとずつやっていきましょうっていう、その一人一人に合わせて元の形に戻していく、元の状態に戻して生活レベルを上げていくっていうことを療育と言います。これ
そして整形外科の領域ではリハビリと言ったりもしましたけども、これを整体と名付けたんですね。痛みを取ってもらいに来る。例えば骨がずれているから戻す、それで痛みが取れる。筋肉が硬くなっているから緩ませる、それで痛みが取れる。これを整体、体の歪みを取ることを整体としていたことを、その後ですよね。一人一人の動きっていうものを、痛みの出ない、その人に合った動き、そしてその人のライフスタイルに合った動き、そしてその人の知能に合った動きっていうものをですね、分かる形で説明して教えていく。これを整体と定義し直したことです。これが自分自身ではものすごい成果だったのかなと思います。なので、自分がね、スタッフ来た時に教えていく、因数分解して教えていく時にですね、必ずこの療育っていうところがすごく大事になってくるんです。むしろここが一番大事。お話を聞いて、そして検査をして、この人はこういう生活、こういう人生、こういうふうに送ってきたから、こういう使い方をしてきたから、こういう状態になっているんだなってことを把握したならば、ではこの人に分かる形で、この人が絶対続けてくれる形で、この人だったらこういう動きをしていけばよくなるだろうなっていうものをいかに精度よく教えていくかっていうことがめちゃめちゃ大事になるんですね。なのでめちゃめちゃレベル高いんです。教えるっていうことも必要ですし、判断する、総合的に判断するっていうことも必要ですし、ちゃんと人を見るっていうことも必要ですし、信頼関係を築いていくっていうことも必要です。だから参入障壁も高くて、大手では一人一人に対応しないから真似できないという、この独自の強みっていうものが出てきてるわけですね。ただこれを例えば、メッセージとしてですね、あなたの療育をしますってやったらですね、結構敬遠されるんですね。いやいや、私そんな障害者じゃないしみたいな感じでね。でも、あなたの体を整体していきますと、あなたの痛みを取っていきます、あなたの体を痛みが出ないような状態に持っていきますよっていう風なメッセージにすることで、消費者ですね、ユーザー側からするとすごく使いやすい、手に取りやすいメッセージになるわけですね。そして、結構一人一人に対応してやっていくと。これが私自身が成果を出したことだと思います。ここまで考えて実はやっているんですね。つまり、マーケティングではなくてですね、自分がしてほしいことを強めていった結果、深めていった結果、そういう形、サービスになっていったっていうことなんで、特にですね、めちゃめちゃリサーチしてですね、駅前でですね、アンケート取ってとかですね、あとはインターネットでリサーチしてとか、そういうことじゃなくて、しっかりと自分を深掘りする。そして自分がしてほしいこと、自分だったらこうだろうなっていうものを、たくさん、こう出していく。それが素晴らしい商品サービスになっていくと思います。私自身はとってもこだわっているのは自立するっていうことですね。どうやったら自立するだろうか。この自立っていうのは自分の力でちゃんと生きていけるか。昔勤めてくれていた方にですね、言われたのがですね、先生は生きる力がものすごいと。何かあった時に絶対先生だったら生き残れると思うっていうふうに言われたことがあります。これは自立しているかどうかだと思うんですね。自分でどういうふうに考えてどういうふうに行動していくかっていうことがちゃんとできるかっていうことがとっても大事で、その自立に対してじゃあ自分はなんでこんなにもこだわってるのかなと思うと、やはり自分自身の境遇ですよね。弟のことであったり、あとは乳児院ですね、乳児院でに関わっていた時の子供たちを見ていた時のこともあるけども、その自分で生きていくんだっていうこと、人に依存せず頼るのは大丈夫かな、依存せずね生きていくんだっていうことをですね、どうやったらできるのか。お医者さんに依存してる人なんてたくさんいるんですよ。血圧の薬もらわないと下がらないと思っている人なんていっぱいいるんです。痛み止めを飲まないと安心して動けないと思っている人もいっぱいいるんですよ。違うでしょと。なぜ痛みが出てるのか。自分自身がそういう風に使ってきたから痛みが出てるんでしょ。だから変えていきましょうよと。自立しましょうよ。この自立に対してものすごく自分はこだわりを持っている。そしてそれを強み、深掘りし、サービスにし、どうやったら自立してもらえるかっていうことをものすごく自己中で考えて、そして求めている人に提供していく。これが実は、うまくいっている秘訣かなと思います。今日はですね、ちょっと、強いメッセージになってしまいましたけども、ぜひですね、あなたもマーケティングをするのではなくですね、自分を深掘りし、そしてそれをサービス、商品にしていってみてはいかがでしょうか。ではですね、今日も最後まで動画を見ていただいて本当にありがとうございます。もしこの動画が良ければグッドマークを、また続きが見たいなと思ってくださったらチャンネル登録をよろしくお願いします。
では次回また明日。バイバイ。結局あなたはやるべきことがもう分かってると思います。勇気がちょっとだけ足りてないだけ。この動画を見て一歩を踏み出すきっかけになっていただければ幸いです。最後までご視聴いただき本当にありがとうございます。